ほうで始まりました。もちつチャンネルかな。あ、めっちゃ麦茶飲んでた。ビビるぐらい減ってる。はい、ということで、はい、和子さんでございます。早稲田スポカ受かりましたんで。あっけない合格発表。どうやって私が編集でドラマチックにしてるかが、この後。頑張って。この後見物というか自分でめちゃめちゃ考えなきゃいけないんですけど。ごめんなさい。でも緊張してたわけでしょ。寝れないぐらいって寝れなかったわけでしょ。どっちじゃなくて、うん、青学が怖くて青学が怖くて寝れなかった。どうしよう、なんかまず渋谷に行けるかもわからないとか思って、キラキラな生活ができるかわからんってこと。こんな、うん、いいキャが行ったら破壊されちゃうんじゃないかな。パーセット迫害はされないわ。どういうことやろこれ。あ、まあね、そう、上はまあ分からなくもないですけど、それだって青学受かったって言ってた時もそれ浮かんでましたもん、頭の中に。あ、え、迫害。いや、迫害は浮かんでないけど、和子が青学行って絶対合わないだろうなっていうのは、また行かなくなっちゃうとかなったらどうすんだろうとか思ったけど。だから一回やめてるけど、またそれ怒っちゃうんじゃないのかな、ちょっと思ってたんですよ。でもこれでね、うん、スポカーでよかったじゃん。所沢で、所沢体育大学とか言われるけど、所沢ぐらいがちょうどいい土地として。どうする、ムキムキのさ、滑舌悪いマッチョが大会するかも。受かったんだわって出てきたらどうするよっていうね、はい、そんなこともありましたが、はい、そう、だからまあそれよりはスポカの方がいいんじゃないのって思って、でアウトラインをまあ平さんにね見せた時に、平さんは受かるでしょっつって笑う。というかまあそもそも最初の段階で言ってましたからね。へえ、言ってたじゃん、ほらもう動画の中でも受かるよ、あなた受かるよって、うん、一番最初の怖っと思った、怖っ、プレッシャーっ、いやだから大量に見てるから小論文、うん、受かる人の小論文とやっぱダメな人の小論文って分かるわけですよ。パッと見ただけ、英作文もそうです、パッと見ただけで分かるんですよ、できる人とできない人って。だって運泥の差だから、うん、もう9割がもうゴミダメ。いやでもっていうこと、掲示板見て思いました、うん、なんだこれはってみんなね文章書けないのよ本当に。いや、ひどい文章しか出てこないのに答申とか、うん、ヨゼミの出した回答速報、うん、すごい良かったんで、うん、すごい真っ当な文のね、うん、こんなのは13点だとか言ってなんでって13って何点満点なの、そもそも。50多分。50、はいはい、そのなんか国評はしてて、あ、なるほど、それだけしてて、でもみんなの回答こんなんじゃんってこんなんじゃんって思っちゃった。そう、だからほらね、言ったじゃん、ほら終わった後に書いといた方がいいよって、合格した小論文。ああ、あれ売れますからね。もう一回ちょっと書こうかな。絶対ね、合格がどういうのかっていうので、送る時に自分で打ち込もうとした時に、うん、ちょっと無意識に多分これは実際書いたものより良いものが出来上がってしまうと思ってちょっとアウトラインだけにした。そうそう、だから再現はね、だから書いといた方がいいんですよ絶対。書いとこう、売ろっかな、うん、後々、いやだからいろんなとこ書いとるよね、だからもったいないですよ、再現をやっといた方がいいんですよ、うん、実はね、はい、作文とかそういう記述系のやつはそれを参考にしたい塾とかたくさんありますからね、うん、なんでね、もったいなかったと思ったけど、まあそんなさ疲れ切ってるしさ、言うにもあんなマッチョのせいでめちゃめちゃもう憔悴してたからさだから一応書いてして、アウトラインでいいですかって言って、まあまあまあいいやそれでって、だから合格してた時もったいないのになってはちょっと思ったけど、なるほど、後で頑張って思い出して、もうだいぶ前だけど、だから平さんはだから最初の論文を見た時点で、あ、もう受かるでしょって言ってたから、うん、だから動画内でもう言ってたけど、普通に上にだからもう受かるよって、カズノコくんはって呼んでたからね当時、カズノコくんは受かるよって。まあそうなんですよ、あのね、文書けるから、じゃんけんのやつも科学のやつも文章書けるじゃんって言って、で普通は書けないので全然、うん、本当に楽しくて書いてて、楽しくて書いてた、試験中も青学も早稲田も、楽しかったなと思うの、すごっ、そんな風になってたんだいやまあそれは分からなくもないですよ、自分自身もだって小論楽しかったしね、自分自身もそれは小論の勉強して慶応の、あ、でも慶応の時は鼻血出てたから楽しくない、楽しくなかった本番は楽しくなかった、話をこう抑えながらだったから辛かったけど、でも練習で書いてたような内容をそのまま書けたから、うん、もう画伝陰水みたいな感じで書けたから、ああ、これは大丈夫だろう小論はって思ってたけど、うん、
はい、じゃあどういった感じで結局勉強してたかみんな知りたいわけですよ。だからそれを言ったら多分私やばいんですよ。だからもう叩かれるちょっと、ええ、まあでもしょうがない、まあまあまあ、だから文章力全ベッドみたいな、そう受験したから多分普通に受けたら多分もっとやばかった、どこも分かんないんじゃない。そうそうそう、まあ、ね、入試の戦略をねだいぶ考えていたんで、そう、動画内でははしょってるんですけど、いっぱい結構考えてちゃんとね入試やってましたよ、うん、戦略家でした。でまあそれをねこうやってやってて結構叩いたりなんだりしてくる人たちがいながら、本当にみんな何も分からずに自分の持ってる情報だけでね、うん、こう受験をしてるなっていうのが分かる、うん、毎年のことですけどね。だから坂上が受かったり葉月が受かったりするっていうので、でマーチの実力があったかって言ったら、まあ坂上に関してはかなり怪しい。マーチ合格できる力があった、あれは戦略です。完全に戦略で受かったし、葉月に関しては、まあ、マーチまでの実力があった、賢いというか、寒くて上着ていいですか。ちょっと待って、これ、あ、ありがとうございます。あのいつものヒートテックは着て、ヒートテック着てない。いつものヒートテックはね、ヒートテック着て暑いって言われるんです。きついて脱ぐやつ、そうそうそう、脱ぐんであっち行ってください、ね、そう脱ぐんであっち行ってくださいって言って、なんで俺と横山でさあっちに追いやられるんだよ。あんたが向こうで脱いでくればいいじゃんっていう。それでだからそうそう、坂上に関しても全然足りてない状況でも受かったから、まあ、しかも2科目だったしね彼はね、相当やばい、うん、で葉月は早慶行く力はないけれど、でもマーチまでは基礎で受かるから、だから基礎に関しては全然問題なかったで見てて、でいろんな戦略をこう立てながらね、まあ2人とも武田塾だったから、うん、あなた仮面浪人で今回はね塾なしで行ったんですけど、だから戦略をちゃんと聞きながらやってて、で合格してたんで、ああまあやっぱ戦略めっちゃ大事なの、努力ができる人間だったんでねって感じで、ではい、努力ができない、ね、努力ができない人なんだけど、はい、才能で行った側ですけど、いやだから、いやだいぶ戦略考えたなと思うけどね、青学とかさ、小論のしかも練習のためにって言ってたしね、すごい。でもなんか過去を見て多分書けるなと思って、うん、でなんか鳴らして受かるかな、はい、なるほどね、それで合格してました、うん、いやでもね、いろいろ大変は大変でしたけどね、動画にしてない部分で、あなたほぼ泣いてたから、え動画見りゃ分かると思う、テンションの違いが全然さ、めっちゃテンション高い回とさ、めっちゃテンション低い回がさあるので、ぜひ見直してみてください、ね、だいたいのテンション低い回はあの泣き止んでから撮るっていうそのくだり、毎回待たなきゃいけないって言って、はい、泣き止むまで待つっていうどうやってましたけど、大変でしたね。だって立教受験大変だったから、立教の時の動画見てください。しかも一回受けてないし、一回ぶっち、そうそう、一回受けてない、一回ぶっちってます。実はね、でだから動画見直せばね、まあだからみんなそういう風にちゃんと見てないから分かんないけど、こことここを切る、一回ずつの、あ、見てる人全然繋がってないと思って、そう繋がってないから、生き延びたぜみたいな、そうあのこの人何浪とかさ、毎回さ書いてあるじゃん、何浪とかさ、現役とか見てないんだよな、過去とって、過去の見ると分かるんです、合ってないから、数受験してる受験してる数と効果カップの数合ってないっていうね、そういうのも実はあったりして、こう立教の時はね、その辺のね心配もしてて、まあでも立教受かっても青学受かっても馴染めんのかなっていうのが、そう、立教ダメ、立教ダメ、立教 も結構やっぱり、まあ陰キャ陽キャとか言っちゃいけないけど、はい、陰だと思われてるんだけど、いや陰だよ、めちゃめちゃ陰でしょ、どう考えたってめちゃくちゃ陰でしょ、どう考えたって。まずじゃあ共通テストの勉強はどんな感じでやってったの？1日2時間ぐらいでさ、やばいんだよねマジで、ゼロの日が一番多いのがマジでやばい、もういいよ叩いてゼロ時間の日が多い、ゼロが一番多かったと思う、ゼロか2、それもうそれだって頑張って5みたいな、うん、それ勉強する気になれないってこと？いやなんか終わってるんですけど、うん、参考書をやり終える前に参考書がなくなるっていう、どういうこと？紛失紛失しちゃって紛失なくなるってことね、はい、それ、ま、そうなの、いやいや何をして過ごしたのそんな、まあ、大学行く以外、大学行く、麻雀する、どういうこと麻雀するって、大学の友達と、大学の友達と麻雀してた、麻雀できるようになったこの1年でやばい、やばい、まったくさ、あの昨日もさ合格発表終わったの横山さ、ずっと麻雀の動画 YouTube で見せたからね、え、何？麻雀するとみんな麻雀しちゃうの？
ちゃんにできるようになりたいんですよつって見せてたんで、俺が一生懸命編集してる横で教えてあげようかな。で、なんやかんやヤクルト戦も全部見て、でヤクルトが弱いからパリーグなんかも見ちゃって終わりですね。生活リズムもめちゃくちゃめちゃくちゃでしょ。そうそうそう、夜にしたの、夜中にしたの、なんか日によるえぇ、ー、全然大丈夫じゃないんですよ、受験生名乗れないレベルなの。それでね、去年も全く勉強せず受けに行ってるから。そうそう、去年もね、受験戦略でね合格しちゃってるんでね、はい、すげえコスパのいい勉強だけして合格してますからね、今年ね、はい、そう、みんなが努力してさ合格する大学を、ね、情報大事。そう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 、いや本当情報制で合格してますからね、この方ね、言ったら真似する人がいっぱい出てきそうで、あんまりね、うん、そうそうそう言えない。いや、でもあれ元気の時のやつは多分あんま言っちゃいけない、うん、知ってる人たちはだからいると思うけど、そうそう、簡単に合格しているけど、うん、でもあまりにも難易度が下がりすぎちゃう。そうそうそう、それで分かんない。だから一つには大学側が変えるかもしれないし、うん、やり方を、いやもうね、バカすぎるんだよ。そう、バカすぎんだよ、やばいこれ。それであのね、有名大を名乗んないでほしいわ。すごい、ね、落ちてる人もたくさんいる大学なのに。落ちてる人いるんだ。めっちゃお前大学名言ったらめっちゃ炎上するよ。そのたくさんいるよ。しましょう、裏技すぎる。そうそう、だからずるがしこいっすよね、意外とね。だからそういうことができちゃうので、まあ手抜いてもいけちゃうっていうのもね、うん、ちょっとある。ただ地頭が良かったので、そこがね、うん、厄介でした。だから今までのほら2人ね、こうやって地頭が良くなかったから、2人とも失礼じゃないですか。いやだから努力でね、それを補うっていうので、うん、努力しないで地頭で補っちゃったから、受験を地頭と情報戦で補っちゃったから、だからもともとそれで英語のリスニングと文章書く能力が最初にあったわけですよ。そうね、それでそうねって思う自分で言う。そこがあって、でどうすると思って、であとは文法とかそう古文補っていけばまあなんとかなるだろうみたいな感じで、でしたら途中からスポカでって言って、で漢文やんなきゃいけないじゃんってなったけど、でも漢文なんてすごい短いスパンでできちゃうからっていうので、補うとこが楽でした。多分だから教典のリーディングとリスニング、まあ、リーディングは本番こけてるんだけど、そうそうそう、本番こけてる、めっちゃこけてるんだけど、本番こけてるけど、まあ、リーディングは、まあ、文法ないし、なんかない、まあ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 、ね、やってきゃできるようになるだろう。そう、ちっちゃい頃からね、英語のシャワーを弟が浴びてて、弟が浴びてて副産物みたいな、そうそうそう、ちょっとだけもらって、バイプロダクトで、はい、だから英語ができちゃうので、だから英語ができるとすごい得なんで、英語ができて文章できるだから、ああまあ確かこれだったらスポカいけんなと思って、であと国語がなんとかなればさ、ほらほら古文すぐできるようになったじゃないですか、うん、これで、あ、古文はやりきりました、私参考書、そうそうそう、なくさず、そうなくさずとか言う数学だよ、問題はね、本当にもう数学を全然やらなかった、本当に中途半端な状況で、で結局ね、こうやって数学受験ってやったけど、合格したとこは別に数学、そうよね、勉強落ちたんで、そうそうそう、数学が選ばれてないっていう、でも分かんない、その得点調整で、ああなるほどね、得点調整もしかしたらだいぶ差があるはずだから、あ、それで数学が選ばれてた可能性もある、もうなきにしまうんです、はい、ちょうどなんか得点調整でちょうど同じぐらいになりそうな気がしました。それでもまあでも立教はどちらにせよ、うん、立教落ちたんで、二次試験でね、はい、数学できなかったですから、数列できなかった、はい、そこでなんてこったっていうことで数学のやってなさにしてはなんとかなった、うん、よくない、だからまあだから結局古文漢文を頑張ったってことですか、うん、原文はねまたねあの勝手にできちゃうんで、できてしまうという状況だったんで、まあで原文もできるし書くこともできるから、まあ英語の長文ぐらいできるだろう、単語入れりゃって思ったらできなかった共通テスト、共通テスト、そう、だから模試とかはね、模試はできてたよね、当時の模試9どっちも9、そうそうそう、ただ俺はその高校とかでもねって言ってたんだけど、でも難易度が絶対模試の方が簡単だ、そうそうそう、そう、だから絶対本番はこんなんじゃないからってずっと言い続けてたんで、いろんな学校で言ってきたんで、模試の作ってる人たちは舐めてるというかね、うまく作れないんですよ、まだやっぱ4技能の知識ないから、あんまり作ってる人たちが、いやもっと難しい、だいぶそこに差を感じちゃうぐらいの層なんだなと思う、うん、そう、そこの、そう、ここのその模試でこう大学受験の知識をもとに、あと共通テストの過去ももとに作られた、うん、あの問題では共通テストの質の問題を作れない、うん、あの難しさは作れないんで、だから
言ってたんです、難しくなるから、うん、このレベルだったらその過去問のやつと受験のレベルの人たちだったら取れちゃうから、こんな問題、うん、だから受験生のレベルが上がっちゃうから、こんなんだったら簡単に攻略できちゃう、だからもっと難しくするんだっていうのが私がずっと言ってたことだったわけですね。知ってますよ、あのパックのやつもそんな参考にならねえわみたいな言うけど、うん、見たいでしょみんなどれぐらい取れるのかとか分かってます。だから、ね、そのもしは今回のでもう少し多分もしも共通テストに近づけるじゃないかなと思います、うん、4技能をずっとやってきた人からすると見えるんですよ、その問題って。皆さんが見えてるものと全然違う、うん、見え方が違う、そもそもトイックずっとやってきてるか ら、 だからどんだけ英語ができても間違えるように作る、うん、で今回も結局いっぱい間違えたじゃないですか、いろんな先生も竹岡先生ですらねダメだったって言ってたし、ダメとか言うな、炎上するごめんなさい、なんかコメント来てるの、お前はどんなに頑張っても竹岡にはなれないんだからつって、なんでつって来てて、目指してないからなんでそんな人気なの、関西の人たちって もう竹岡先生とももう神、うん、あ、そうなんだ、関西に住んで、でも私関東で育ってるので、ごめんなさい、私がどう思うかわからないですけど、だからね、関東だったらこれ安子先生とか関先生な。単語とかどうしたの、英語アプリでやった、ターゲットだ、そうだ、そうで覚えられてた、いや多分英検19、あ、そうだ、準一取ったから、そうでしたね、準一とぐらいに単語は覚えてた、うんうん、なるほど、結局順一も無駄でしたね、無駄でしたねやっぱりいかに英検とね共通テストも違うかっていうので、それで頑張ったな、古文漢文、古文がね岡本先生のやつ、あれ良かったです、で漢文が、漢文もでも結局岡本、あ、岡本先生のあれが即答法ね、即答法が読めなくて私、ああなるほど、無理と思って、うん、で結局だから古文漢文と全部岡本先生、はい、鳥屋先生だから、はい、読んだ、爆上がりです、岡本先生のこれやりました、ありがとうございますじゃあまあその3つぐらいで、もう数学はネガキャンになるからやめました、数学もネガキャンになるので何も喋れないし、はい、でも全然やってないし、でだから別に英語もそのね模試とかでやってった、あれそういえば俺なんか買ったやん、そういえばなんだっけちょっといやなんかでもね、あの買ってもらったのはやりました、あーよかった、なんだっけ、なんだっけ、模試と模試、なんかパック、何パックいっぱい入ってるみたいな、はい、過去の模試、あ、そうそう、過去の模試やってるやつとか、あ、でもあれもやりました、いただいたリーディングのやつ、うん、ああそうだ、あの青い私の1ヶ月攻略、あれ読む前、夏の模試の時点で、うん、多分大門 6B までと終われない、うん、ああそうですね、それがぐらいだったけど終わるようになったんで、はい、よかった、まあ、でも微妙だよ、ちょっと本番があるから、本番が悪すぎてちょっとそうそうそう黙っとこうかな本番がひどすぎる、で多分5に時間かけすぎてて多分、まあそうですね、6にすればそうそう、こんな低くはなかったんですよ、そうそうそうという感じでございました叩かれる絶対叩かれる、これで終わりでございます、はい、和子さんの受験終了でございますので、これからはトイックを頑張って坊主をかけ、坊主回避坊主か20万円変な二者択一まあまあ坊主はさすがにしないと思うんで、でだからさバンジーとかもね考えたらさ、やりたいとか言ってたらさ、た全然罰ゲームにならないじゃんそれっつって、バンジーして横山もバンジーやりたいとか言い出しちゃって、これ罰ゲームにならないよっつって、いや怖いんですよ、うん、一回人生で一回やっときたいな、わかりますよ、私も高所恐怖症でやりましたから、うん、同じですでもまあ一番怖かったけどね、人生の中で圧倒的にバンジージャンプが一番怖かった、スカイダイビングより怖かった、うん、人生で一回も出したことのない声を出して落ちてきましたはい、ということでございました、無事合格しましてやりました、で本当はねユーロのほらやりたかったんですか、北海道でね、ユーロが絶対受かってないって言い出すから、そうかそれできないかと思って、え来たでしょ、来ないでっていうメッセージ、いや来なかった、来なかったんかい、止めますって言ってたの動画内で来ないでくださいですね、えでもあやめとく富山県立で、これでだって俺らがさスキーしてさ嫌なやつすぎるそう滑ったっつって最悪そうそう、それはちょっとやっぱりまあだから終わったらにしましょうかって言ったけど、でもスキーっていつまでできんのって思って、そもそも雪解けちゃう、そう雪解けちゃうじゃんっていう話で、それがちょっと残ってしまった、そういえばと思ってね、はい、まあスキー企画横山もできるそうなんで、うん、スキー企画できるんですか、中学の修学旅行で初めてやった初めてやって、それ以来でも全然山道をかさっそうと、山道か山道を、ああ山道ね、さっそうと滑ってました私は
初めてだったけど、多分横山がねすごいできると思うんで、はい、そこで夜全くできないって、あら大変だ、横山に教えてもらって頑張ってもらうしかないですかね。で、まあちっちゃい頃は行ってましたから毎年、うん、はい、で高校の体育、あ、え、高校で、うん、体育でスキー取ったんで、あ、でも韓国で滑ったのが最後だな、もう日本ではやってないわずっと、はい、もしかしたらそれがあるかもしれませんので、はい、ご期待ください。だいぶ溶けてるよデタンと、はい、じゃあこれをちゃんとトイックのやつ持ってきてください。探さなきゃじゃん、はい、頑張ってください。ご視聴ありがとうございました。デリボーティング。